はいどうも、ひでチャンネル和明です。はい、今日は千田くんとやってきました。川5時半に受けで、今の気温が13度の最高気温が23度まで上がる予報になってて、水温が11度でしたね。で、とりあえずここは去年来てないか、来たんじゃない？一昨年か。一昨年やね。一昨年来てて、去年1回も来なかった。でまだ未開拓の支流があるので、そこの調査ってことでここに来ました。で今日使うルアーがこれ、新しく買ってきたクエラの 50S。 おった？全然見えてないんやけど、俺全然見えてなかったけど、お、釣れた釣れた釣れたよー。1匹目。まあサイズはよし、いいとして、とりあえず1匹目やったぜー。ちびっこイワナさん。と思えば P に変えてから操作感変わった。違うよね、やっぱり。ちっちゃー、おるけどちっちゃいな。よっしゃ、やっと釣れたぜ。よいしょ、アマゴじゃん。よいしょ、アマゴじゃん。しかも久々のアマゴやな。よく考えるとずっとイワナばっか釣っとったけど。あ、いった、向かった。よしあったごめん千田くんごめんごめん千田くん。バイバイ。いやー、全然おらんよな。あっこから2時間そんぐらい釣り上がってきとるけど、全然釣れてねえな。やばいな。あくっそ手前におったやんやった。やっと釣れたやん。やっぱさ、そのサイズやよね。このサイズやね。これはトリコロール？トリコロール舞か。微妙に、やっぱこのサイズやもんな。微妙にすれがかりやね。それがかり。頭できたっぽいけど、そんな手前におるコーンって言ったらそれだね。千田君、そっちどう？1個目の1匹。こっちもちっこいの15センチに満たないやつが大場所で1匹釣れただけ。とりあえずこっちじゃない？まあそうやね、こっちもおるっていうのは確認できたで、とりあえずそっち戻ってくわ。さあ今日はここはクマがよう出るところって来てるクマがよく出るところへ来てるので、ちょっと景気よく一発ぶちかまします。鳴らせよ。
なんか鳴らしたら楽しくなるバカやもんで楽しくなっちゃう釣れとるやん。釣れた。まだオールっぽいな。トリコロール丸赤金。いいね。でも釣ってさ、は滑って落ちそうになった。危ねえ。焦った。よし。ちっちゃい。ちっちゃい。いい方か。いいな。俺大概一発で釣るとないんだよ。いいな。真っ黒いよ。ここってさ、黒い個体多いよね。やっぱり川底が黒いもんでかな。よし、ナイス。あー、バレちった。しかもさ、サイズがさ結構大きかったよ。20あんのかな、あるかないかぐらいやったよ多分。またさらに枝分かれ。とりあえずお互いに分かれて、どっちがいいのかね。中場所に1匹おった。マジか。おったんや。こっちはとりあえず今のところ見てない。これはこっちはおらんのか。ここにおらんけりゃもう解散やな。よし、あ、バレた。おるな。もしもし、こちらも一匹確認した。どうしようね。そっち結構投げるポイントある？投げる場所はあるけど、高低差が結構ある。まあでもこっちも同じ感じやね。それぞれ行ってみる。ああ、そうしようか。そんでどうしよう、なんか決めとかなあかんな。時間なのか、時間で区切っての降りてくるか、なんかで区切って降りてくるか。とりあえず行き詰まったりしたら連絡し合ってでいいんじゃない？でも多分それやとトランシーバー届かんくなるやら。なるほど。いやで時間がよくない。あ、時間わかる。時間わからんか。マジか、どうしような。もう長い。多分そこそこ長いよ。地図には書いてないだけで多分長いと思うよ。どうしよう。とりあえずじゃあそっち行くわ。よし、まあ別れてやるよりは一緒に行った方が安全やな。なんかそこまでの魅力を感じないからさ。そうだね。反対側もそのなんていうの、結構おればさ行ってもいいけど、別に結構おるわけじゃないでさ。最初のとこでさ、バクってきてさ、ルアー触ったんやて。なのでいいかなと思ったけど、それっきりよ。こっちも向こう1回だけやったし、別にそんなそこまでおったわけはないもんで、何箇所も打ったけど。どうしよう。いやで戻って一番最初の分かれとる方入っていこうか。オッケー。多分1時間ぐらいで着くら。今ちょうど11時になるもんで、そこの分岐に着いたらとりあえず飯食ってっていう風にしようか。さあ川を元々の分岐まで下って再入系。そんな時間かからなかったな。11時半。マジで死んだ川やな。なんもおらん。あ、トリコロール。またトリコロールやぞ。頼むって。
釣れたちびおちびちゃんがめっちゃちっちゃいやん。よう釣れたなはいバイバイ、ありがとう。おるけどさ、むっちゃ釣れとる。むっちゃ釣れとる。まあまあ全然おらん。全くおらん。何もついてこんや。絶対逃げとるやん、あんなの。ほらほら、むっちゃ走っとるもん。釣れとんな。ここで結構やっとんな、みんな多分釣れまくっとる。こっち側なんもおらんよ。あー最悪。おるやん。おったしそこで今泳いどった16、7、8のやつが。ほんで気づいた瞬間に走ってた。そこの目の前に引っかかっとんの仕掛けやない。餌釣りの仕掛けやない。よ持って帰れよ。持って帰れよ。バカじゃないの。なんでこんなとこに引っ掛けてさ、引っ掛けたまま帰るの。ダボらんな。どうしちゃったよこの川。ちっちゃちっちゃ。お、ナイスナイスフィッシュ。やっぱりさ、ここの川それがアベレージサイズなんだって。ちっちゃいもんな。これがここの川で一番でかいサイズなんやで。ルアー2倍ぐらいほらオラン系やなこれ多分。なんなんやろね、ああいうの。よし。あ、よし。ちっちゃいさっきのよりちっちゃいかもしれない。バンバン釣るのはいいけどさ、サイズがさ、サイズが何これ、すげえちっちゃいやん。かわいそうに、こんな痛い野郎に。ありがとう、釣れてくれて。はい、バイバイ。ありがとう。ほら。よしチビばっか取れるんやけど、嬉しいんやけども、まあいいイワナ、いいイワナ、かわいい。ありがとう、ありがとうぜ。バイバイバイ。おるけどちっちゃい。あと1回。これ届くかな。300メートルで微妙やね。ギリ届くか届かんかぐらい。じゃあとりあえずここから別コードやね。後で林道で落ち合おう。あと300メートルか、そんなもんやで。釣りてえな。多少いいサイズを。ちっちゃいな。ちっちゃすぎなんだよな。よっしゃー。
おっしゃやけどな、もうこのサイズばっかかわいそう、釣り上げるなんて釣り上げて喜んどるんやけどな。お手伝いありがとう。いいよいいよ、これせ危ない危ない。おっしゃおっしゃ出た。あとはいい感じに止まっとるやん。どこおうかな。釣れてよ。4時2分やわ。4時2分体型やね。まあでもとりあえず未調査の支流は全部とりあえず一応入れたで、まあ調査できたってことで、ここはクマが多いって言うでって言っても出くわしてないな今日も。結局鳴き声も聞いてないし、まだカメラに収めてない。いや収めたくないけどねとりあえずじゃあ安全に帰りましょう。では皆さんさよなら。